リリーフ弁、パイロット作動型のリリーフ弁、特徴は大量の油を瞬間的に逃がす必要がある安全装置的に使うんで、タンクポートという広い道があります。油圧回路っていうのは、戻す油は全部タンクに戻す。リリーフ、逃がす場合は、もう一気にたくさんの油を逃がさないといけない。このタンクポート、タンクに逃がす道は非常に広く取られている。これリリーフ弁ですね。で、一方、パイロット作動型減圧弁、高い圧力のものを圧力を下げて使うためのものですね。減圧。なので、一次側圧力ポート、二次側圧力ポートという言葉がありますね。大量に油を流すための通路があるのか、一次側、二次側で圧力を調整しないといけないのかっていうところを見ていくと、この断面図はどっちがどっちだ